タレントの滝沢カレン、32が妊娠していることが6日、分かった。所属事務所関係者がテレビ朝日の取材に認めた。滝沢は2022年7月にインスタグラムで結婚を発表。愛犬3匹と夫とみられる男性と草原を歩いている写真をアップし、相手については建築のお仕事をさせていただいている方と明かしていた。滝沢は現在、民放のバラエティ番組のレギュラーやナレーターのほか、ラジオ番組でも曜日レギュラーを務めている。